レオナさん、どうしたの？雨で電車止まっちゃって。大変だ。とりあえず中に入ってよ。ありがとう。大丈夫？レオナさん。レオナさん。ケンジ君、何するの？ダメだよ。レオナさん。ケンジ君、ダメ。ずっと好きだったんです。本当にダメですか？結婚してるしダメだよ。でも兄貴ひどいことするんでしょ？だったら俺が優しくしますから。いいですよね。ごめん、こんなことして。いいの。そうだ、お風呂見てくるね。雨弱いね。
今日は泊まっていきなよ。雨止んだね。うん。止めてくれてありがとう。また今度来てもいい？うん、もちろん。そういえば今日肉じゃが作りすぎちゃったから、明日ケンジ君のとこも持っていくね。ああ、味の濃くてまずい肉じゃがな。